24日に行われた漫才日本一決定戦 M1 グランプリ2023で優勝を果たした令和ロマン。優勝直後は仕事のオファーや問い合わせなどが殺到するなど大忙しだったが、ここに来て同情の声が上がっている。令和ロマンは慶応大のお笑いサークルで出会ったコービラ車29と松井けむり30のコンビで2018年結成された。 M1 には18、22年に準決勝に進んだが、今年はようやく初の決勝進出となり栄冠を勝ち取った。所属事務所の吉本興業によると、優勝後に取材依頼などの問い合わせが電話、メール、LINE で相次ぎ、その数は約200件にも上ったという。Google トレンドで検索数を比較すると、24日の検索トレンド1位は、M1 グランプリ、令和ロマン、で50万件超だった。コンビ名自体の検索数も同日午後7時に比べて、放送終了時の午後10時には4倍となった。同時刻、X でもコンビ名はトレンド1位だった。一夜明けた25日は、令和ロマン、や M1 の話題で賑わったが、その翌日26日に、文春オンラインが審査委員長を務めた、ダウンタウン、松本人志の性的スキャンダルを報じると、状況は一変。同日の Google トレンドの1位は、松本人志、文春、に、27日に吉本興業が法的措置を検定していると表明すると、各メディアが続々と報じ、松本の記事が溢れ、チャンピオンの、令和ロマン、のニュースが霞んでしまった状況だ。ネット上では、優勝したばかりなのに話題が松本一色、令和ロマンの M1 優勝が霞むわ、松本人志の一番の被害者は令和ロマン、話題すべて持ってかれた、松本人志にこのタイミングで味噌がつくと、令和ロマンがかわいそう、と同情の声が続々と上がっている。ネットの声、令和ロマンはこの M1 で初めて知ったんだけど、大好きになってしまった。M1 翌日の本人たちの配信では、周りへの気遣いや並外れの対応力を感じさせながらも、まだまだ余裕がありそうな感じだったから、全体の報道は関係なく花開いていくのではないかなと期待している。溢れる才能が羨ましい。ご視聴ありがとうございました。高評価、チャンネル登録もお願いいたします。梅南光。